やっとですね、林道を回避して、登山口に来ました。いや結構長かったな。いつもはね、こっちは僕は下山コースとして使うんですけど、本当にね、こっち下山コースきついっすよね。とはね、正規のルートで登れるのが一番、コース的にも楽しいんですけどね、こっちはいかんせんもう登りってずっと登りですからね、きつい急斜面で本当に気合を入れて、行かないと本当にね、大変なことになります。平坦なところがほぼありません。よいしょ。よいしょ。うわ、見えてきた。見えてきた、見えてきた。ああ、入った。ああ、ここではカメラではわからんな。よいしょ。よいしょ。山はいいね。気持ちよい。これ皆さん見えますかね、これずーっと、この急斜面、この急斜面を今からひたすら上がります。いやー参った。人生と一緒で、あまり先を見ないことです。あまりね、このように先を見るとうわこんな辛いのかと思いますからね、そういう辛い時こそね、このように足元を見てね、一歩ずつね、上がっていくとね、結構ね、知らないうちにね、ああ、もうこんなに上がってきたのかと思いますよ。いや、もう湧いた。よいしょ。でね、たまに、こうやって立ち止まって、これが未来ですよ。ああ、まだまだこんな苦難があるんだと。そしてね、過去を振り返る。そうするとね、ああ、もうこんなに、僕は、登ってきたのかと、自分をね、褒めることができますよ。本当にね、登山はね、僕はね、人生のね、勉強場所だと、思いますよ。ああ、にしても、きつい。ではまた、次何段なんやろ、第5段6段、また投稿したいと思います。ではまた。